悪いから配送できませんということが言えないのが辛いところなんですけれども、こういう時に、走らなければいけないという感じなんですが、大事なことはですね、高速道路なんですけれども、現在の制限速度が、今60キロというふうに制限されていますので、その制限速度を守って、車間距離をしっかりとって、走るということで、事故なくですね、安全に戻れるように、頑張るということで、この後も安全運転していきたいと思います。